Alera ongeto herri zuzeneko honetara, One Piece Pirate Warriors lau honetara, eta hurrengo aventura okeres banago Sabaody uartean izango da, ea noren konta borrokatu beharko dugun hor, eta zenbat atal izango diren guztira. A ver... Diario dramático. Aguas y vengo guartera. Vale. Ahora izango ditu Hawkins, Edge, horrelako zertutu izena gogoratzen. Trafalgar Law, X-Drake, Eustace Kid, Basil Hawkins eta bestea Capone dakit zer. Ba, guazen aurrera. ウォーターセブンを出港後、不気味な海域フロリアントライアングルに迷い込む一味。そこでヨミヨミの実を食べた骸骨のブルックと出会う。死んで骨だけブルックです。どうぞよろしく。桜花七部会月光守谷に奪われた影を取り返したいブルックとともに、一味は守谷が支配する島スリラーバークに乗り込む。激闘の末守谷を倒すことに成功した一味だが、そこにもう一人の七部会バーソロミュー・クマが現れた。政府の命令でルフィを狙うクマの攻撃で全滅寸前まで追い込まれた一味だが、唯一意識を保っていたゾロの命がけの交渉により窮地を逃れる。おい、おめえ生きてんのか。あいつはどこだ。ここで何があった。何もなかった。ブルックを仲間に迎え入れた一味はグランドラインを半周した地点レッドラインに到達する。新世界に入る下準備のためシャボンディ諸島へ向かう途中、一味はかつてイーストブルーで戦った魚人ハッチャンと再会。ハッチャンと和解した一味は彼の案内でシャボンディ諸島に上陸する。しかしそこでは天竜人と呼ばれる者たちが横暴な行為を繰り返していた。天竜人とは世界政府を作った王たちの末裔であり、もし逆らえばたちまち海軍大将が派遣されるという。そんな彼らとの間にいさかいを起こし、ハッチャンが撃たれる。それを目の当たりにしたルフィは激怒し、天竜人の一人を殴り飛ばしてしまう。この一大事件は瞬く間に海軍に伝わり、一味は完全に包囲される。絶体絶命の状況で一人の男が姿を現した。その麦わら帽子は精悍な男によく似合う。会いたかったぞ、モンキー D ルフィ。Trafalgar Law-ekin. Horrela behintzat mugigoarak ez diren edo lastotxapelak ez diren pertsonaiekin jogatzeko aukera ere badaukagu. Eta hori beti positiboa dago guretzat.一方その頃、シャボンディ諸島の各地には超新星と呼ばれる懸賞金額億超えのルーキー海賊たちが集結していた。大変なことになった。麦わらのルフィが天竜人をぶっ飛ばしたって。船の出港準備は。Hori da, Capone Berke. 昨日すでに。今すぐ船に向かう。大将なんぞに出てこられてたまるか。出港準備だけしておけ。
はい、直ちに。さて誰が出てくるか。ホーキンス船長。落ち着け。今日俺の命日とは出ていない。天竜人を殴っただと。本気か。噂通りのイカれ具合だな、麦わらのルフィ。大将と今ぶつかるのはごめんだが、挨拶くらいはしてやろうじゃねえか。面白いもんを見逃したようだ。麦わら屋か。顔を見に行くとしよう。Eura agentzea. Niri besteak zer raio inporta zaizki. 予想より海軍の動きが早いな。おい、ドレークや。手伝ってやろうか。死の外科医トラファルガー・ロー。俺に構う必要はない。するまで。ダラララ。やれやれ。すぐね。戦闘死亡率 0%。迷惑な連中だ。おかげでこっちもただじゃ済まねえ。カポネギャングベッジか。今俺たちに思想は見えない。ゴーマの僧。君の悪い能力だな、魔術師バジル・ホーキンス。野郎ども、 Faltada やり合う準備はいい Diego か。 Leriboni. まず奴らの負けだ。兵力差でな。麦わらのルフィ、天竜人を殴るとは正気じゃねえな。完全に包囲される前にここを動かなければ。麦わらの面を拝みに行きてえが海軍だらけだ。うざってバジル・ホーキンス、動けな、撃つぞ。ストローマンの出番はなさそうだ。 Ah, guasa.勝負はここからだろうが。ラジオだ。タクト。Nada, es más piruta.
タクトタクトじゃあなタクト刻んでやる貴様ヤングベッジだな観念しろ海へは出さんぞおめえらの負けだ兵力差でなじゃあな刻んでやるよい刻んでやるタクトよいタクト奥越えのルーキーたちに気をつけろこいつは元少将ドレイクだ大将が来る前に突破しなければ。道ができたら今のうちに去るとしよう。タクト逃がすなおい逃げた奴らに釣られて敵が減ったかちょうどいい進むぞ No la voy a hacer. Borremos por 騒ぎの大きい方に行けば麦わら屋にたどり着くはずだ。スキャン刻んでやるタクト近くまで来たと思う。敵が多すぎてこれ以上進めねえな。刻んでやる油断した俺らだけ海兵が嫌がるしかしこれ以上は進めねえかそりゃユースタス、お前も麦わら屋を見に来た口か。どんなにイカれた野郎かこの目で確かめてやるYa bueno, tú me da una habilidad. イースタスリットを排除する。タ
俺の名を知ってんのか。この島に七部会が。ラジオナイフ。刻んでやる。タクト。オラファルガーてめえ邪魔するな。消されたんだ。俺に命令する。ラジオナイフ。油断する。タクト。攻撃。ラジオナイフ。ラジオナイフ。目標確認。どうしようと俺の自由だ。レーザーだと。噂に聞いてたのだ。随分違えな。タクト。ラジオナイフ。刻んでやる。タクト。タクト。どうにか撃退できたが、七部会とやり合う羽目になるとはな。本当にクマ本人だったのか。まあいい。今は麦わら屋だ。Vale.驚いたな。 Ya ahora que te sientes ya. Primero Jordan Side, vamos a dar poco a Gainditza. Desbloqueas el grupo. Vamos a dar bestias genéticas. Hawkins, Bedge, Fantoda Escaratzela Pure, Eurobe. Barkatu soma, eskezu zenbat eta gutxiago erabili hobeto. Zu erabili behar bazaitut, aukerarik ez dago galako erabiliko zaitu. Bestela esan nire asmo. 海賊王の船に？ああ、副船長をやっていたシルバーズ・レイリーだ。よろしくな。しかしよ、ゴールド・ロジャーが処刑されたってことは一味は全員海軍に捕まったんだろ？捕まったのではない。不治の病にかかっていたロジャーは最後の航海でグランドラインを制覇した後自首したのだ。そして航海処刑の場で大海賊時代の幕開けとなる最後の一言を残した。わずかに灯った命の火を奴は豪華に変えた。我が船長ながら見事な人生だった。じゃあまるでこの大海賊時代は意図してロジャーが作ったみてえだな。そこはまだ答えかねる。ロジャーは死んだのだ。今の時代を作れるのは今を生きてる人間だけだよ。
さ、一個だけ聞きてんだけど、ワンピースってのは本当に最後の島に。ウソップ！宝がどこにあるかなんて聞きたくねえ。宝があるかないかだって聞きたくねえ。ここでおっさんに何か教えてもらうんなら俺は海賊やめる。つまらねえ冒険なら俺は死ねやれるか君に。この先の航海は君らの想像をはるかにしのぐ。敵も強い。君にこの強固な海を支配できるか。支配なんかしねえよ。この海で一番自由なやつが海賊王だ。そうか。どうにか包囲は突破できたが、すでに海軍の増援が到着しちまったか。まずいな。偵察の余裕はないぞ。脱出には骨が折れそうだ。噂のイカレ野郎を一目見に来たが。お前が麦わら屋か。そこら中の海軍がお前を目指してやってきているぞ。誰だお前ら。ユースタス・キッドね。トラファルガーローね。ルフィ、海賊よ、彼ら。海軍の包囲を破ってここまで来るとは半端ものではなさそうだな。まさかこんな大物にここで出会うとは。名誉シルバーズ・レイリー。間違いねえ。なぜこんなところに伝説の男が。この島じゃただの霊さんで通っている。もはや老兵、平穏に暮らしたいのだよ。それと話は後にしよう。すっかり海軍に包囲されているようだ。犯人は速やかに降伏せよ。じきに大将が到着する。どうなっても知らんぞルーキーども。お前ら下がってていいぞ。いや、二人とも手出すな。邪魔になるだけだ。俺に命令するな、ユースタスや。撃て！リペル！キャンプス。気をつけろ。こいつらに大砲は効かねえ。3人とも能力者だ。お前ら変な能力持ってんな。てめえのが一番変だろ。お前らはバラバラに分かれて逃げてくれ。後でサニー号に集合しよう。分かった。ねえも気をつけろよ。はい。私も行くとするか。後で落ち合おう諸君。
思ったより数が多いな。大体片付いた。ここからは別行動。じゃあなお前ら。さて俺は遊園地に隠れるか。強そうなのが来てるな。気をつけろルフィ、そいつは七部会の一人だ。七部会さあ強えと分かってんだから初めから全開だ。
はキザル。あれはキザル。気をつけて。海軍大将よ。大将？くそ、みんなサニー号に急げ。逃げて大将か。めちゃくちゃだな。野郎ども、さっさと島を出るぞ。戦闘丸くんと連絡がつかないし、ゴミ掃除でもしようかね。殲滅する。待ってな、すぐに助け出してやっからよ。俺はサニー号の状態を見てくるぜ。さっさとかかってさっさとかかってこっち。ピストルありがとう。倒れた木で道が塞がれてんな。回り道するしかねえか。あいつ、さっきぶっ飛ばしたのに動き出した。上等だ。叩っ切る。
何の用だてめえ。3、2号の確認は俺に任せとけ。先に船の様子を見ておこうかしら。おめえらが引き起こした騒ぎだが、助けられた借りは返しておいてやる。ぜいぜい気をつけね。野郎ども撤退だ。さっさとずらかるぞ。借りができちまった。頃合いだな。行くか。会うつもりはなかった。
ひよっこ相手じゃつまらないね。よし、いけそうだな。先を急ぐぞ。おいおい、おめえら逃がすわけねえだろ。ワイは世界一ガードが固い男、戦闘マン。始めるぞ EX1。 おい猿のおじき、今どこいんだよ。悪いね。目の前のゴミを片付けたら行くよ。まだかかりそうだ。仕方ねえ、その間ワイが相手してやる。セントーマル君が言ってたのはこの辺りかね。違う場所に出たみたいだね。ついでに心も掃除しておくか。こっちはワイが守る。ワイらに逆らうだけ無駄だ。始めろ、敵を確実に追い込め。気に食わない。仮の作りっぱなしは尺だから。これで終わりだ。さっさと島を出るぞ。油断した。なかなかいい攻撃力だ。ワイのガードは世界一。さっさとかかってこい。お
本気でいく。あれ、戦闘丸くん、こりゃ早く行かないとまずいね。おお、ようやく会えたね、麦わらの一味。決してあげるよ。キザルは麦わら屋の元へ向かったか。さっさと行くぞ。せいぜいお気をつけますって。死ぬよ。A ver. No te la hago mirar en ese vídeo, Ahora mira, ご苦労だったね。
わしはピカピカの人間ロミアだからね。休むといいよ。死ぬよ。遅いね。ご苦労だったね。Una última trasayola hacia Luffy.おっとっと、なかなかやるね。でも甘いね。やめろ無駄だよ。今死ぬよ。あんたの出る幕かい、メオレイリー。若い芽を摘むんじゃない。これから始まるのだよ、彼らの時代は。おっさん、ありがとう。君は行かせん。天の村雲。
困ったね。軽い気持ちでこの島に来たのにね。戸惑いこそが人生だよ、キザル君。全員逃げることだけ考えろ。今の俺たちじゃ勝てねレイディらの助力により無事に撤退できたかと思われたその時、一味の前に本物のバーソロミュー・クマが立ちふさがった。旅行するならどこへ行きたい？クマのニキニキの実の力により抵抗むなしくチリジリに飛ばされていく仲間たち。ルフィ、助け、もうやめろお前。仲間たちが消され、ルフィの悲痛な叫びが虚しく響き渡る。なんだ俺は仲間一人も救えない。もう二度と会うことはない。さらばだ。絶望に打ちひしがれるルフィもまた同じようにクマの手によっていずこかへと飛ばされる。グランドラインシャボンディ諸島12番グロー。この日、船長モンキー・ディ・ルフィ率いる海賊団麦わらの一味は完全崩壊を喫した。やったな。Marineford orain. Vale, jarraitzen duela. バーソロミュー・クマに飛ばされたルフィがたどり着いたのは桜花七部会ボア・ハンコックが治める尿ヶ島アマゾンリリーだった。当初気ままに振る舞うルフィを敵視するハンコックだったが、やがてルフィの大気に触れて心を許し、すっかり惚れ込んでしまう。そんな中、重大な事件が報じられ、黒ひげマーシャル・ディ・ティーチがルフィの兄エースを捕らえ、新たに七部会に任じられたという。エースが海軍によって公開処刑されることを知ったルフィはハンコックの助力を得て兄が幽閉されているインペルダウンに潜入。そこでバギーや元バロックワークスのエージェントたち、革命軍幹部イワンコフら囚人たちの協力で最下層に到達するが、エースは海軍本部に移送されていた。俺行くよ、海軍本部。もし諦めたら悔いが残る。上層階への通路を塞がれた一行はさらにかつての強敵クロコダイル、戦争に反対して投獄された桜花七部会海峡のジンベエを加え脱出を図る。そんなルフィたちの前に意外な男が現れる。かつてジャヤで出会い、エースを捕らえて海軍に引き渡した張本人黒ひげであった。久しぶりだな麦わら。もうすぐ始まるぞ、おめえの兄貴の公開処刑がよ。黒ひげに挑発され怒りに任せて戦いを挑むルフィだが、ジンベエの説得によりエースの救出を優先してインペルダウンを脱出する。しかし海軍本部へ続く航路上には正義の門が立ちはだかる。それを開くためミスター2はただ一人獄内に残った。ボンちゃん、門がもう閉まる。俺たち行くよ。ありがとう麦ちゃん。必ず兄貴救ってこいや。ミスター2の覚悟を胸に海軍本部マリンフォードへ向かうルフィたち。
そこにはすでに海軍大将や大岡七部会、海兵の大軍勢が集結していた。公開処刑を前に海軍本部元帥戦国はこの戦争の意義について語る。それはエースの生い立ちに関する驚くべき事実であった。Vivo de albinorekin joango gara borrokara. Vale. Noruka, ore no fune ni yo. A ver zeintzuk diren gure helburuak.「ここは海軍本部マリンフォード。白ひげ海賊団との決戦に備え、海軍大将や大岡七部会をはじめとした大軍勢が集結していた。公開処刑を前に海軍本部元帥戦国はこの戦争の意義について語る。諸君らに話しておくことがある。ポートガス D エース、この男が今日ここで死ぬことの大きな意味についてだ。エース、お前の父親の名を言ってみろ。Badirudi apur bat blokeatzen dela eta... 俺の父親は白ひげだ。違う。違わねえ。白ひげだけだ。他にはいねえ。当時我々はかすかな情報を頼りに必死に探したのだ。あの男の子供がいるかもしれないと。世界最大の悪の血を引いて生まれてきた子供、それがお前だ。知らんわけではあるまい。お前の父親は海賊王ゴールド・ロジャーだ。2年前か、お前が自身の海賊団を結成し、船長として卓越した力と速度でこの海を駆け上がっていった時、我々はようやく気づいたのだ。ロジャーの血が絶えていなかったことに。だが我々と時を同じくしてそれに気づいた白ひげは、お前を次の海賊王に育て上げるべく、かつてのライバルの息子を自分の船に乗せた。違う。俺が親父を海賊王にするためにあの船に。そう思っているのはお前だけだ。現に我々が迂闊に手を出せなくなった。お前は白ひげに守られていたんだ。そして放置すれば必ず海賊次世代の頂点に立つ資質を発揮し始める。だからこそここでお前の首を取ることには大きな意味がある。たとえ白ひげとの全面戦争になろうともだ。まさか湾内海底に影が。モビーディック号が来た。
白ひげ。ラララララ、何十年ぶりだ戦国。俺の愛する息子は無事なんだろうな。ララララララ、ちょっと待ってなエース。親父。勢力で上回ろうが勝ちと鷹をくくるなよ。最後を迎えるのは我々かもしれんのだ。あの男は世界を滅ぼす力を持っているんだ。ララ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 。アイスエイジ。青霧若造が。ルフィ！エース！やっと会えた！助けに来たぞー！久しぶりだな白ひげ。なぜお前が白ひげをかばう？やっぱりこのおっさんが白ひげか。じゃあ手出すな。エースはこのおっさんを気に入ってんだ。小僧、その麦わら帽子、赤髪が昔かぶってたやつによく似てるな。おっさん、シャンクス知ってんのか？これ預かってんだ、シャンクスから。兄貴を助けに来たのか？そうだ。相手が誰だか分かってんだろうな。おめえの時じゃ命はねえぞ。うるせえ！おめえがそんなこと決めんな。俺は知ってんだぞ。お前海賊王になりてんだろ。海賊王になるのは俺だ。クソ生意気な。足引っ張りやがったら承知しねえぞ、放ったれ。俺は俺のやりてえようにやる。エースは俺が助ける。Ai, bedigo, aurrera.奴らを広場に上陸させるなよ。この案内で確実に仕留めろ。麦わらのルフィを撃て。その男は未来の有害因子。エースと共に育った義兄弟であり、その血統は革命家ドラゴンの実の息子だ。あのドラゴンのさっさと広場に上陸して邪魔しやがる。麦わらボーイを死なせないことが私の使命と言っている。俺は死んでも助けるぞ。あれを死なすんじゃねえぞ。了解。油断した同胞のため私も戦うので。
こんな戦争を二度とね。七部会で盛り上げようじゃねえか。何がおかしい、ドフラミンゴ。何がおかしいかって、この時代の真ん中にいる感じさ。しまった、お前ら俺から離れろ。やめろ、ドフラミンゴ。海賊が悪、海軍が正義、そんなものはいくらでも塗り替えられてきた。平和を知らねえガキどもと戦争を知らねえガキどもの価値観は違う。頂点に立つ者が善悪を塗り替える。今この場所こそ中立だ。正義は勝つって、そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。次世代の申し子、その器を見極めよう。世界一の斬撃、氷の塊を蹴っちまった。容赦もない。男など敵も味方も皆同じじゃ。あの方以外この力、慎みはせんぞ。行けよ、急いでんだ。面白い。必ず生きてここへ来ると信じておって。先を急ぐのじゃ。わらわが行く。覚悟は良いな。俺を怒らせた。もうダメだ、やられる。させてくれねえか。わらわは何をしようとも許され。なぜなら、そうわらわが美しいから。ふざけたことを抜かしやがる。
楽しませてもらったぜ。さて、踏ん張りどころだな。あなたたちの思い通りにはさせません。これ以上の放棄は許しません。聞けねえよ。てめえはここで終わりだ。さあどうする。戦場はどうだおい。海兵だらけじゃねえか。かたじけねえ。このままじゃわしは死んでも死にきれん。ありがとうよい。ストライク。勝負は預けよう。これ以上敵を勢いづかせるな。ふざけんな。ホワイトランチャー。エースは必ず返してもらうよい。行くぜ。ホワイトランチャー。ホワイトランチャー。
チャーここでくたばるわけにもいかねえ。撤退だ。行きます。最後まで戦えなくてすみません。助けられた。
エース待ってろよい。なんでああ助かった。何をしてる。たかだかルーキー一人に戦況を左右されるな。野郎ども、このまま押しつぶせ。ルフィ、わしに策がある。ついてくるんだ。分かった。この間包囲壁の準備はできている。我らも参戦する。もうダメだ。今だ、包囲壁を作動させろ。始めろ、若犬。優
星火山。広場への道がなくなっちまうぞ。あの壁を越えねえとエースが。作戦はほぼ順調。これより速やか。全部死刑でいいんでしょ、戦国さん。そんな悪は根絶やしにせん。まだまだあの小僧とジンベエを援護してやれ。ワニ野郎、どうだ、俺と手を組まないか。手下にしてくれの間違いだろ。わしがやろう。なんとかしねえとあいつらもうエースを。まだ向かってくるとはしつこいの。まとめて海に沈めちゃる。手遅れにならんうちに早く。どれ。少しは役に立つようだな。おっと。わしが引いたと正義は負けやせん。お
あなた助かったわ。助かっただね。悪い、助かった。Iya, pikuna.休むといいよ。甘いとこれで終わりだ。これは効くね。どうにかせねば。行くぞルフィ。わしを信じろ。ジンベエ頼む。あらら、とうとうここまで。堂々としちょるのドラゴンの息子。怖いね、この若さ。エースは返してもらうぞゴムゴムのスタンプガトリング。いや、セカンド。遅いね。お前のじいさんは恩人だが仕方ねえよな。お前にはまだこのステージは早すぎる。
ちょっとそこどいてくれるか。仕方ねえな。兄貴と一緒にここで死んどくぞ。
張り切ってんじゃないの。あらら。度胸だけじゃねえ麦わらのルフィ。力がねえのなら救えねえもんは頑張ったって救えねえよ。それ見たことか。だから言わんこっちゃなっせべる。息はあんの麦わらボーイ。岩ちゃん、話せおっさん。俺はこいつはもう十分やった。手当てよ。はい。いらねえ、そんな時間ねえよ。邪魔すんな。エースは俺の世界でたった一人の兄弟なんだぞ。必ず俺が助け。ほざくだけの威勢の塊。若く無様。そういうバカは好きだぜ。その先を見せてみろ。そうよ、わらわが美しいから。Horrela pertsona ezberdinak frogatzen ditugu.くそ、俺は歪んでる。こんな時に親父が、弟は。Pazientzia gur bat ere beharrezkoa da. 仲間たちが血を流して倒れていくのに、俺は嬉しくて涙が止まらねえ。今になって命が惜しい。
クソったれ。夜としなみは越えられんか、白ひげ。バナータは前だけ見てます。職員団への一番バタ足に任せて。諦めんかい、白ひげ。誰に物言ってやる。俺は白ひげだ。とんでもなしぶりな力ね。前のように急ぐのよ、みんな。何としてもエースを吸い出す。届き者伏せよ。はっよっせい。油断した。わらわが美しすぎるがわらわが美しすぎるが手柔らかに羨ましい。手柔らかに頼む。伏せよ。はっ。短い足を先にせない。届けろ。帯。届けよ。伏せよ。ひざまずく。やっ。はいは。へい。安脚。手柔らかに。一番の美人。変われない。あの人はこの隙でやるんだ。強くなるんだ。強くなるんだ。
人はすごい。レーザー治療家。ここは迂回するしかなし無理よ。ダイヤモンドジョブ、諦めるんだな。ひざまずく。うまいましい。Riro.わらわは何をしようと許せ。ひざまずくのじゃ。障害を排除する。うまいましい。うまいましい。半端じゃなすぎるな。
通れねえ。回り道するしかねえか。油断した。わらわが美しすぎるばかり。油断した。油断した。わらわが美しすぎるばかり。敵を発見。攻撃開始。ないましい。ないましい。もうダメだ。やられる。障害を排除する。ないましい。てめえはワイが止める。
わらわは何をしようと許さ本気で行く。うせよ。帰よ。ワイのガード。最強なのは地割れのせいに進めない。ここは遠回りするしかなさべる。息子たちの明るい未来を見届けねえと死ぬわけにはいかねえ。未来が見たけりゃ今すぐに見せてやるぞ白ひげ。Vale. A ver, Orain. ¡Yori!慎みはせんぞ。好き勝手暴れてもんじゃこの島が持たんわい。おめえらには防げねえぞ。
射程範囲に入った。このままじゃわしは死んでも死にきれ強き者よ、私に挑め。Guerra mía, persona enemiga. さあどうする。お前も確実に消しとかにゃいけんぞ。控えよ。届き者伏せよ。そりゃちょっと控えよ。あの次世代の申し子が黒刀から逃れたのも運命か。Este sí como que tiene la. Vale. 今道を作ってあげちゃめる。ここを通りだけはわしを殺していけガキども。いいじゃん。届き者。始めようか小僧ども。お前相手だからと加減はせんぞ。いやなぜ海賊などになった。まっすぐ走りなさい。
浮気に行くかルフィ。わしゃ海軍本部中将じゃ。お前が生まれるはるか昔からわしは海賊たちと戦ってきた。ここを通りたくばわしを殺してでも通れ、麦わらのルフィ。それがお前たちの選んだ道じゃ。できねえよおじいちゃん、どいてくれ。できねばエースは死ぬだけだ。嫌だ。嫌なことなどいくらでも起きる。わしゃ容赦せんぞ。ルフィ、お前を敵と見なす。貴様も人の親だガーブ。待て。戦国。私から逃げられると思うな。覚悟はいいか。俺がついてる。諦めるんじゃねえ。俺が白ひげの力だ。覚悟しろ。白ひげめ。この手で叩き潰す。わらわは何をしようと許され
かせてもらう。わらわは何をしようというCámara Borrada, Bueno, a ver, no tengo toda mi lanchada.
てもらう。わらわは何をしようと許す。食らうがいい。戦争の結末は我々の勝利、その2文字だけでいい。覚悟はいいか。これいまいましい。全力で行かせてもらおう。全力で行かせてもらおう。せや食らうがいい。難しいよ。ルフィ、お前ってやつは麦わらのルフィ、お前も死刑に値する。兄弟ともに私の手で処刑するのみ。ゴムゴムのギガント風船。処刑台が崩れる。落ちるな。撃て。処刑台ごと吹き飛ばせ。爆炎の中に炎のトンネルが。お前は昔からそうさ、ルフィ。俺の言うこともろくに聞かねえで無茶ばっかりしやがって。戦えるかルフィ。もちろんだ。
世話にあげる。ここでの目的は果たした。もう俺たちはこの場所にようあれ。今から伝えるのは最後の船長命令だ。よく聞け、白ひげ海賊団。最後って、ちょっと待てよ親父。縁起でもねえ。一緒に新世界へ帰るんだろ。親父、お前らと俺はここで別れる。全員必ず生きて無事新世界へ帰還しろ。ほら、時代の残党だ。新時代に俺の乗り込む船はねえ。行け野郎ども。やだ親父。船長命令だ。行くんだよ。ずいぶん長く旅をした。けりをつけようぜ海軍。親父、エース、行こう。おっさんの覚悟が。分かってる。無駄にはしねえ。白ひげを討ち取れ。一つ聞かせろエース。俺が親父でよかったか。もちろんだ。ララララララ。なんという失態だ。奴らを逃がしてはならんぞ。エースさん、ルフィ君、船へ走れ。お前さんたちは狙われとる。おっと、簡単には逃がさねえよ。はい。道を塞いじまうのが早いか。氷？俺の炎で溶かしてやるよ。逃がさねえと言ったはずだ。助かったと思ったが、ネタンお前たちの処刑場だ。アイスブロック、パルチザン。親父を置いていくなんて嫌だ。
急げ。おやつの言う通りにするんだよ。O sea, Luffy. ナイスブロック。アルチザン。あらら、やってくれる。おいち、すまねえ。エース、行こう。おっさんの覚悟を無駄にはできねえ。さっさとかかってこい。A ver. Ya tiene marcado que ya seguir, no sé de qué. Uf, sí. A ver, Luffy. Ese hostia.強くなってなる。いつかエースも超えてみせるさ。じゃあまだ今は俺が守ろう。あれだ。ナイスエイジ。誰一人逃がすな。エースが解放されりゃ、あとは海軍を食い止めるだけだ。A ver, me la suba, nice.広場が真っ二つに裂けただけ。白ひげ、まだこんな力を。奴は本気でこのマリンポードを海に沈めるつもりだ。己の命と一緒にな。おっと、危ないじゃないの。俺はまだ諦めねえぞ。エースを解放して即退散とは、こんな腰抜けの集まりじゃのう。白ひげ海賊だ。船長が船長。白ひげは所詮千の時代の敗北者じゃき。エース。敗北者。取り消せよ。今の言葉。Neta, Ney.
ちをバカにしやがった。王になれずじまいの永遠の敗北者が白ひげじゃ。どこに間違いがある。大将2人相手のこの状況はそろそろ諦めちゃどうだ。一人でも多く生き残ることが親父さんの願いじゃ。エースと弟の逃げ道を使え。何十年もの間海に君臨する。王にはなれず何も得ず、逃げんなよ。実に空虚な人生じゃありゃせんか。踊れ。もうダメだ、やられる。悪く思うなよ。剣のさびげな。俺たちに行き場所をくれたんだ。お前に親父の偉大さの何がわかる。人間は正しくなけりゃ生きる価値なし。お前ら海賊に行き場所はいらん。気が相手じゃ凍らねえな。ちょっとそこ。お前も燃える。お互い様だろ。
だよね。腹に立つ。さて、踏ん張りどころだな。さすがに私もこれ以上は。白ひげは敗北者として死ぬ。ゴミ山の大将にゃあつらえ向きじゃろうが。白ひげはこの時代を作った大海賊だ。この時代の名が白ひげだ。ロギアじゃ言うて油断しちょりゃせんか。お前はただの火、わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。海賊王ゴールド・ロジャー、革命家ドラゴン、この二人の息子たちが義兄弟とは恐れ入ったわい。貴様らの血筋はすでに大罪だ。誰を取り逃がそうが貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。よう見ちょれ。おい待て、ルフィ。まだ息はありそうじゃの。次こそお前じゃ、麦わら。赤犬さん、危ない。レイゴー。どれ。白ひげ。ごめんな、ルフィ。エース、急いで手当て。ちゃんと助けてもらえなくてよ、すまなかった。何言ってんだ、バカなこと言うな。誰か手当てしてくれ。エースを助けてくれ。無駄だ。自分の命の終わりくらいわかる。もう持たねえ。だから聞けよルフィ。何言ってんだ。エース、死ぬのか。約束したじゃねえかよ。お前絶対死なねえって言ったじゃねえかよ、エース。そうだな。サボの剣とお前みてえな世話の焼ける弟がいなきゃ俺は生きようとも思わなかった。誰もそれを望まねえんだ。仕方ねえ。心残りは一つある。お前の夢の果てを見れねえことだ。だけどお前なら必ずやれる。俺の弟だ。昔誓い合った通り俺の人生には悔いはない。嘘だ、嘘つけ。嘘じゃねえ。俺が本当に欲しかったものはどうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は生まれてきてもよかったのか。
欲しかったのはその答えだった。もう大声も出ねえ。ルフィ、俺がこれから言う言葉をお前後からみんなに伝えてくれ。親父、みんな、そしてルフィ。今日までこんなどうしようもねえ俺を、鬼の血を引くこの俺を愛してくれてありがとう。やるなお前。9 minutos me había luchado y 6 quita.確認は済んだようじゃな。Ya les voy a pasar. エースの弟を連れてけよい、全部。そいつの命は俺たちが守る。わかった。ルフィ君、気をしっかり持て。おい、あそこにいるの誰だ。ぜはははは、久しいな。死に目に会えそうでよかったぜ親父。黒ひげ海賊だ。てめえだけは息子とは呼べねえな、ティーチ。俺の船のたった一つの鉄のルールを破り、お前は仲間を殺した。このバカの命を取って俺がけじめをつける。ぜはははは、望むところだ。やってみやがれ。ウィーハハハハ。次から次へと。じゃがルフィ君を巻き込むわけにはいかん。麦わら屋をこっちへ預けろ。お前さん、何者じゃ。麦わら屋とはいずれは敵だが悪縁もえん。こんなところで死なれてもつまらない。そいつをここから逃がす。一旦俺に預けろ。俺は医者だ。まだルフィ君の意識が戻らん。担いでそっちへ連れて行く。すぐに手当てが必要じゃ。それでいい。任せておけ。こっちだ。早く麦わら屋を運んでこい。
なんで俺が麦わらを運ぶ羽目になってる。すまん赤鼻の周りの敵をどうにかして進むんじゃ。俺と戦うって覚悟はできてんだろうな。あんたの時代を終わらせに来たんだぜ。俺も行くぜ。よし、道が開けた。今のうちに進もう。バカの馬の骨だか知らねえか。あいつのとこまで逃がしゃいいんだよな。じゃああっちの道から。で、おい、キザルが行くじゃねえか。じゃがもう一つの道はかなり遠回り。どちらから進むべきか。君の命が持たん。こちらから進むぞ。うわー、こっちはキザルがいるんだぞ。死にたいのか。あの力、末恐ろしい。今潰しておくか。きつい。あいつのところへは行かせねえよい。はよルフィ君を手当てしなければ。助けてほしいのは俺だ、バカ野郎。わしも本気を出さなきゃいけないかね。知りたくね誰が相手じゃろうとこの道押し通らせてもらう。せいぜいお気をつけますって。
させてんじゃねえよ。わった助け出ししたじけない。気集めこの手気をつけますって。これで逃げられたらしょうがないね。追っ手が来る前に進むぞ。モンキー DGP の追撃を開始する。どうにも敵が多すぎる。このキリがなしてくるね。殲滅する。せねえようでね。あんたを心より尊敬し憧れてた。あんたおい処刑されゆく部下一人救えねえほどにな。家臣軽率お前の弱点障害を排除する。気集めこうしてわったどうだこの手バダわった目標確認。この手さすがのバタ足もこれ以上は。
悪く思う。私のことはいいからさっさと逃げるのよな。おいおい、ちょっとそこ言われてくれるか。私のことはいいからさっさと逃げるのよな。任務再開。わしが逃がさんよ。もう生きることは諦めんかいバカタレが。赤いな。おしまいだ。あと少しだというね。作戦開始。悪く思うなよ。どうしたどうした。助けてくれキャプテンバギー。揃いも揃ってあの麦わら小僧のために命を落としたいか。俺だってやりたくてやってんじゃねえよ。起きてくんだ。やっ渡さんかいドラゴンの息子を。逃げ切ってみせる。俺が押されていたと。バカめ。Dia racunnya Bapak Jampi ya.
こう少年どれも邪魔しよるな。花火今じゃ抜けるぞ。ようやくこの地獄ともおさらばだ。頂上来い。お前じゃねえんだ。ロジャーが待ってる男は。まだ生きてんのかよ。ロジャーの意志を継ぐ者たちがいるように、いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。血縁を立てとあいつらの炎が消えることはねえ。そしていつの日か全てを背負って世界に挑む者が現れる。興味はねえが、あの宝を見つけた時世界はひっくり返るのさ。誰かが見つけ出す。その日は必ず来る。ワンピースは実在する。さらばだ息子たち。死んでやがる。立ったまんま。白ひげ海賊団船長大海賊エドワード・ニューゲート、通称白ひげ。マリンフォード頂上決戦にて死亡。さあ始めるぞ。見せてやるよ最高のショー。黒ひげが出てきたぞ。おめえらに俺の力ってもんを見せておこう。ブラックホール。これが俺の闇闇のみの力。そしてあの構え。親父の能力。全てを無に返す闇の引力。全てを破壊する自信の力。俺こそが最強だ。この世界の未来は決まった。そうここから先は俺の時代だ。痛快な能力だ。力が体の中から湧き上がってきやがる。最強の力を手に入れた俺を止めてみやがれ。エリートな奴に目をつけられた。奴を倒さねば逃げられんか。怖え仲間はいらん。邪魔しても無駄だ。全員沈めてやる。痛えな俺。奴の生み出した闇に触れてはいかん。避ければ命を削られるぞ。わった。
Venga ya.そろそろ行くか。この程度。おめえらのこのマリンフォードを沈めてやる。Vale. 怖い仲間はいらねDemora gusto.もう一発食らってみるか。Guerrero. Espero que regrese.
Venga ya. Espera, ¿qué nos enseñas tú? Ella sí puedo decir la vaina.こっちだ。早く麦わら屋を運んでこい。こっちだ。早く麦わら屋を運んでこい。こっちだ。はい。なんで俺が麦わらを運ぶ羽目になってんBueno, la 1 causa en la arena, espero que os toque sin 6 suerte, vengo, venga y ya.